東京都新宿区ニックネームみおさんからいただきました。ありがとうございます。しゃぶしゃぶをしたりすると出るお肉のアク、はい、ステーキのように焼いて食べるときはそのアクを食べているのかな、すごく気になっています。アクの正体も分かっていますが、正直体にどんな影響があるのか専門家の教えを頂戴したいです。すごく難しいですね。体にどんな影響があるかっていうのね、正直ね、分からないです。正直分からないです。多分僕はその、なんだろう、いかに美味しく食べるかどうかとかいう、そういう問題だと、まあ知らない方のために一応悪が何かっていうことですよね。例えば牛肉の場合だったら血液一番です。これ血液、そしてタンパク質、これが悪の正体です。まあいわゆる臭みです。血がこう凝固してしゃぶしゃぶだったらこう血液が凝固して黒い泡のようになってくる、これ悪の正体ですね。魚もそうです。魚にも血液があります。それが、まあ、例えばお湯だったりにするとこうアクが出る。野菜の場合は、渋みだったりえぐみだったり、これがねアクの正体です。それを取り除きたいから、まあ野菜だったらこういろんなね下処理とか、お肉だったらアクこうすくってとかいうことになりますよね。で言っておられるミオさんが言っておられる、ステーキのように、あこれそうですね、ステーキのように食べるときはそのアクを食べてるのかな、正解です。これ悪ごと食べてるってことです。これ焼肉とかステーキっていうのはこれそういうことです。臭みみたいなのをまとめて食べてる料理っていう感じですね。はい、今回はね宮崎の自宅でございます。でお肉を食べながらですね、今回は皆さんからいただいた、疑問や質問などに答えていくというのんびり動画でございます。なので皆さんものんびり見ていただけたら嬉しいです。このチャンネルはお肉の部位の紹介だったり、作業風景だったり、お肉の検証動画だったり、まあお肉のことに関する動画をいろいろアップしておりますので、よかったら他のものも見てください。サーロイン、イエイ、はい、美味しいです。もうこれ美味しいですよね。とニックネーム私は牛さんですね。秋元部の方ですね。なんて、冷蔵で買ったお肉を冷凍するとどのぐらい保存できるものなのでしょうかって感じだね。冷蔵で買ったお肉をカチッと冷凍させたらどのぐらい保存できるのかっていう話なんですけどね。これね、あの冷凍するタイミングによって変わるっていうのがまず前提です。熱っあの、まあ、切りたてのものを買ってすぐ冷凍した場合は僕は言い切ります。3ヶ月は大丈夫です。そんなに味も落ちません。買いました、食べました、例えばこれね、で残ったのを2日後ぐらいに冷凍したって言ったらもう1ヶ月も持たないかなって、持たないっていうのは味が大きく変わるっていう、そういう感じですね。だから冷凍するタイミングによってね結構変わるんですよ。新しいうちに冷凍するのか何日か経ってから冷凍するかによってすごく変わるっていうことです。で冷凍方法に関しましてですので、あの結構前にやっておりますので、そちらの方を見ていただければもうバッチリかと思います。このやり方でやればね、3ヶ月大丈夫です。これ今ね熱って油跳ねするでしょ。これね、やっぱりね、温度が高いほどね、油跳ねって起こります。これ豆知識なんですけど、僕ね、自分であの、お肉はなんか、最初は高温でジャーって焼いた方がいいみたいなこと言ってるんですけど、あれ、一長一短あるんですよ。あの、柔らかく、ジューシーに、ふわっと焼きたい場合はね、低温で焼いた方がいいんですよ、実は。実はね、僕結構今、ちょっと低温にしたんですけど、で、油跳ねもしないです。低温で焼くと。200度ぐらいで焼くと。いい感じです、実は、ね、ただそうすると香ばしさがなくなるっていうデメリットがあるんですね。いろいろあるんですね。サーロインいただきます。はい、おいしい。なんで宮崎さん飲めないのに500なんですかって、半分で酔っ払わないじゃないですかってこう言わはるんですけど、我が家には500の缶しかストックされてないんですね。だから500なんです。
誰かが飲んでいるんです。岐阜県読めない安八くんわからないです、ごめんなさい。ニックネームオレンジの天空さん、アメゾナさんですか、ありがとうございます。一番美味しい希少部位はあるんですね。これは人それぞれです人それぞれなんですけど、どうなんでしょうね、一番美味しい希少部位。多分投票ね、例えばこう僕がこういろいろ食べてね、100人ぐらい集めて、僕が希少部位食べてどれが1位投票したら、多分貝の日になるかなと思います。投票したら僕の勘ね、想像で言うと貝の日になるのかなって思いますね。最近赤身一本ですね、ピョンさんね。うん、昔だったらミスジとかなっててね、トモ三角とかいう感じだったね。もう15年前20年前だったらトモ三角マジかみたいな感じなんで、ここありますけど、樋口ありますけど、だったけど今そっち系やで、イチボとかね。でイチボでもめちゃくちゃいいイチボってすごい霜降りなんで、赤身って言えなくなってきてるよね。ただ人気投票して何度全部の部位でって言ったらヒレになると思いますね。宮崎はさっき食べたサーロインが1位です。低温で焼くとね、さっきみたいにバチバチ油跳ねがしない、こういうのもねおすすめです。僕もしゃべりながら食べてるんでちょっとゆっくり食べ行こうかな。はい、大阪府大阪市、ニックネームお腹減ったさんからですね。切り取った油ってどうなるか知りたいです。結構言われるんですよ、油ね、取った油捨てるんですかみたいな、あれってどうなるんですかみたいな話聞かれるんですけど、あれはねほとんどね石鹸になります。業務用の液体石鹸とかね、洗剤、液体洗剤だったり、まあ固形の石鹸にもなったりします。あのね、マジックとかってつけるじゃないですか。ほんなら牛肉の油がグリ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 ってやったら取れるんですよ。溶けて、結構ね綺麗になったりします、お肉。ちょっと余談ですけどね。福岡県三井郡、ニックネーム畑さん、あ、結構畑さんいつもよくいただいてますね。ブランド牛、例えば松坂牛は、父母松坂牛から生まれた子供が松坂牛、松阪牛っていうね、確かね、松阪牛になるのでしょうか。またその子供松阪牛を別の地域で育てると松阪牛ではなくなるのですか。これ皆さんわかります松阪牛のお父さんとお母さんから生まれた子供は松阪牛になるのでしょうかって言ったんですね。まあ、日本人と日本人は日本人ですね、間違いないです、日本人ですけど、いきますよ。松阪牛のお父さん、お母さんの牛から生まれた子供の牛さん、肥育農家で京都で育ったら京都のブランドの牛になります。こういうことです。子牛の期間と肥育期間っていうのが2つあるんです。生産牧場、肥育牧場っていうのがあるんですね。さっき畑さんがおっしゃった松阪牛と松阪牛で子供生まれる、これ生産牧場、更新の期間なんですよ、ね、これまあ8ヶ月とか10ヶ月とか、まあちょっと期間ちょっとやや前後するんですけど、更新期間で、それをまあ大体出荷されるんです、違う地域に。そのまま育てられる場合もあるんです。そのまま育てたら松阪牛になります、なります。ただこれが違う地域に行くと、こう肥育期間で違う地域に行くとそのブランドになります。東北に行ったら東北のブランドになるし、なんだろう、九州に行ったら九州のブランドになる。続きまして、徳島県徳島市、ニックネームうさかよさんからいただきました、ありがとうございます。冷凍時の注意点などがあればお願いします。まあいろいろありますね。皆さんちょっと知ってる方いらっしゃるかもしれないですけど、冷凍庫、家庭の冷凍庫はたくさん入ってる方がいいです。スカーッとしたところに入るよりはギュッと詰まってる時の方がいい感じですね。家庭でねのデメリットって言ったら、開け閉めっていうのがものすごく大きいですね。開けたら一気に温度が上がるので、アドバイスとすればやっぱりタッパーが何かに入れてある、ワンクッション入れてあるっていうのが、まあ、僕のまあアドバイスというかコツといえば、まあ、そういうことかなと思いますね。そのままなんだろう、ラップだけとかで冷凍庫入れちゃって、こう開けた
開けました、温度上がりました、染みましたって表面が溶けてくるんですよね。今冷凍庫でも別室ってあるのかな。冷蔵庫にはこうチルド室ってあるじゃないですか。あんまり見たことないね。冷凍庫開けてこっちの箱とこっちの箱みたいに分けられたらすごくよね。長く使うものはこっちに、じゃあ長く保存しとくものはこっち、開け閉めしにくいみたいな、よく使うものはこっちみたいな。冷凍庫、はい、冷凍庫作ってはるメーカーの皆さん開発してください。これ僕が説明しますからどのぐらい飲んだよ。半分飲んでないけど、もう結構酔っ払ってきました。愛媛県豊橋市、ニックネームモネさん、素敵な名前ですね。モネ、印象派のモネさんで合ってるんですかね。僕、好きなので。ローストビーフにおすすめの部位を教えてください。はい、いいですね。ローストビーフ部位によってね、味とか柔らかさってもう全然変わります。僕はね、ぜひおすすめっていうか、いろいろな部位使ってほしいなとは思うんですけど、まあ一応順番に打っていきます。内もも、中肉、まあ四筋棒とかもまあ一応できますよね。四筋棒もできます。でトンビね、唐辛子ね、なんかも有名ですよね。輸入の中肉と高級な中肉は違うけど、全部ひっくるめてって考えたら、やっぱ内ももかなと思う。変なローストビーフにはならないかなっていう、僕宮崎の見解ね、個人的な。で、美味しいって言われたら、中肉とかイチボとか美味しいよね。あまりランクが高くないサーロインとかもおすすめですね。国産牛のサーロインとか結構おすすめです。そんな高くないやつですよ。高いサーロインじゃないです。国産牛の安いサーロイン。お肉屋さんに行けるんだったら、行って聞けるようなお肉屋さんがあるんだったら、トンビありますか、関西でのトンビ、唐辛子共通語だから、唐辛子って言った方がいいかもしれないですね。ローストビーフするんですけど、唐辛子ってありますかって聞いてもいいと思います。結構ね、金太郎飴みたいになってるんで焼きやすいですし、こう差もあまりないのでおすすめですね。うちももくださいって言っても、そのお肉屋さんによって、そう、柔らかい部分だったら硬いとこもあるんですよね。どこ出されるか分からへん感じなんで。でも唐辛子とかサーロインって言ったら、もう変なとこ当たらないんで、結論としておすすめっていうと、万能なのは内ももとか中肉だけど、硬いとことかがあったりするから、外したくないという意味で言ったら、唐辛子か国産の比較的手頃なサーロイン、これおすすめです。大阪府東大阪市、ニックネームタコッチ船長さん、ありがとうございます。肉の仕入れって単価、肉質、脂質、性別、ブランド、肉屋が重視するのはこれ的なものが見たいですね。前ちょっとちらっとありましたけどね、優先順位で言ったら、まず等級からかな。その A5 なのか A4 なのか A3 なのかって、まず等級からスタートですね。僕基本英語しか買わないので、僕はもうそこは英語でいいんですけど、その次性別ですけど、基本メス牛を買います。お寿司のことを去勢って言うんですけども、よっぽどじゃないとお酢は買わないですね。まあ理由は脂っこくなるっていうのがあるんですよ。見た目はすごくいいんですよ、お寿司ってすごく綺麗で、でお客さんから見た時に、わーすごい綺麗って思うのは、どっちか言ったらお寿司の方が綺麗ですけど、肉の美味しさ、こう油まで美味しいみたいな感じで言うと、やっぱメス牛なので、次メス牛っていう風になる。次ね、重量見ます。これ書いてないですけど、前言った体重です。牛さんが大きいか、僕は小さい牛が好きですね。次はね、肉質、油とか書いてあるんですけど、まあ、ブランドは僕は全然気にしないです。どこのブランドでも大丈夫です。いいものっていうのは必ず存在するので、いいのがあったら別にブランドは僕は逆に気にしません。キメの細かさって締まりっていうんですよ。お肉の締まりって言って、ふにゃふにゃの牛さんとギュッと締まった牛さん、こうキメの細かさ締まりっていうんですけど、僕結構締まり重視しますね。霜降りだったらいいっていうわけでもないし、赤身のこれなんかイチボだったらうまいっていうことも限らないので、100の牛さんだったら100全部違うので、その時々で商品作って売ってるっていう感じですね。というわけで、2024年
お年玉プレゼントやります。お年玉プレゼントって言ってもこれアップされるときは十何日かな、2週目3週目ちょっとお正月でちょっと経ってしまったんですけど、やります。で、2024年結構ね豪華なプレゼント出しますよ。焼肉系多いと思います。でもまあそういう高級なものもあれば細切れもあり、細切れといってもあれですよ、美味しい細切れです、まあ、あったりひょっとしたら筋肉かもしれんぐらいな感じでちょっとダダダダダダたくさん出そうかなと思ってるんで応募していただきたいと思います。この動画だけじゃないんですけど、動画の説明欄の時にあのホームページのリンクが貼ってあるんでリンクに飛んでください。ちょっとカレンダーかけてみます。でカレンダーのとこに米印がピョコってついてるんです。そこピョッとクリックしてもらうとこの応募フォームっていうのが出てくるんで、そこにビャーっと書いていってもう1分2分でかけちゃうんです。それで送信ポンと送ると私の方にメールが届くというシステムになってます。初めての方は知らないかもしれないですけど、合言葉っていうのを必ず必須の条件があるんです。これ入れなければもうあのエントリーされても省かれてしまいます。もうそれが間違ってたら。はい、今年は辰年いろいろ考えましたが、今年も応援するわ、これです、これでいきます。視聴者さんを強要するっていうね合言葉なんです。もう一回いきます。今年も応援するわ、これです。見てるのはねあの30代40代の男子が多いですけど、応援するわです。これでお願いします。これね必須じゃないんですけども、メッセージくださいとかやってほしいネタとかあったら教えてくださいっていう欄もあるので、ぜひねあの書いていただけたら嬉しいです。これねすごく宮崎助かるんです。これ書いていただいて、あじゃあこれやろうみたいななるんで、あの応援も含め何かこうネタ、こんなネタいいんじゃないみたいなのあったらね、そんなもね書いていただけたらすごく嬉しいです。結構ねみんな当たらへんと思うでしょ、結構確率高いんですよ。一番多い時でもね120ぐらいやったんちゃうかな。そんなん宝くじから思ったらさ7分の1とか恐るべき当選確率じゃない。あとこれ、ね、萌えちゃんのステッカー、この上の方の緑色の萌えちゃんのステッカーね、欲しい人あったらあのメッセージのところで「あのステッカー欲しいです」って書いてくれたら、あの当たったか当たってへんかとは別に送りますので、ステッカー欲しいですって書いてください。というわけで2024年2本目の動画ですけど、ほんわりちょっと真面目なこと言っちゃいますけど、なんかのこう悪口を言ったりとか、なんかお肉の偽装のどうだとか、何々物申すみたいなことはねやらないチャンネルなんですよ。やっぱりみんなが見てなんか役に立つかなとか、なんかほのぼのするかなとか、なんか楽しいなとか、やっぱり僕はそういうチャンネルにしたいなと思ってるので、あんま奇抜なことはやらないチャンネルです。だからね、あの伸びが緩やかなんですね。ガーンと伸びたりしてですね、ぼつぼつぼつぼ伸びたり、伸びたりしてほんわり動画、楽しい動画、役立ち動画、続けていきたいと思っておりますので、2024年もよろしくお願いいたします。当たる可能性あるんで、ぜひ応募してください。よろしくお願いします。それでは、バイバイ。